こちらが製図になります。この紙は布と同じサイズになっていますので、幅が110センチ、長さが1メーターになっています。ですので生地を広げて2メーターの生地をこのように折ってください。この下が輪になっています。ウエストのこのラインの描き方は、見にくいかもしれませんが、布端から24センチ取って高さを8センチ取ります。この点と点を結んで直線を描きます。この直線のちょうど真ん中あたりに2センチ下がったところに点を描きます。そしてこの点とこの点とこの点をつなげてなだらかなカーブを描いてください。スカートの丈は87センチです。この布端から70センチ取ってこの角から87センチになるところにラインを描いてください。何本か87センチの長さを取って点を描いていきます。そしてこちらの点をつなげて裾のカーブを描いてください。こちらが描けましたらカットします。カットするとこういう形になりますので、分かりやすいように裏返して説明していきます。こちらの直線で取った方が前中心と後ろ中心になります。この直線が縦中心になりますので、縦中心を合わせるとちょうど同じサイズのものが取れますので、こちらをこの形にとって線を引いて同じ形を2枚取ってください。生地を2枚重ねていますので、それぞれ2枚ずつ取れることになります。こちらの残り布はウエスト布として使用していきます。ウエスト布の縦は 8.5 センチで取りますので、 8.5 センチで取れるだけ取って生地をカットしておいてください。横幅はスカートのウエスト部分の実寸を測って長さを決めてください。こちらが製図通りにカットしてきた生地になります。今回はこちらのスケア生地を使用しますので、裏地としてシングルガーゼを使っていきます。裏地になる生地も表生地と同じサイズに裁断して、丈を表生地より8センチ短くしています。丈だけこれぐらい短くしています。先に、こちらの直線で取った方の前中心と後ろ中心になる部分を縫い代1センチで縫っていきます。表生地、裏地ともにこちらの直線を2枚ずつ縫ってください。直線の耳で取った部分をこのように縫い合わせた後に、斜めに立った部分も縫い合わせて4枚をつなげました。こちらの部分は縫った後にジグザグミシンをかけています。そして裾を縫っていきます。裾はこのように1センチ折って布端にミシンをかけて一度折っています。緩いカーブになっていますが、この方法だとアイロンをかけなくてもそのまま縫えるので、針を刺したところから少しずつ折って
このようにミシンをかけてください。次にもう一度1センチ折って、こちらの先ほどミシンをかけたミシン目の上を重ねて縫っていきます。裏地も同じように耳の直線を縫った後に斜めに立ったところを縫っていきます。こちらはシングルガーゼで、ジグザグミシンをかけると布端が、ギザギザになって、あまり綺麗にならないので袋縫いをしていきたいと思います。布端から5ミリが縫えましたら、今度は中表にします。中表にできましたら、こちらの縫い目をこのように折って布端から1センチのところを縫います。縫い終わりましたら、先ほどの最初に折った5ミリが内側に入っているこの袋の中に縫い代が入るような仕上がりになっています。裏地にガーゼ以外を使われる方はジグザグミシンの仕上げでもいいですが、薄くて布端がちょっと見た目が汚くなってしまう方は同じように袋縫いされるといいと思います。こちらも同じように表地と同じように1センチ折ってこちらを三つ折りにしていきます。ここにこれをミシンの針だとすると、このように針を下ろしてこのように少し下を同じように1センチ折ります。そうするとこのようにきれいにカーブも縫えますので、布端から1、2ミリのところを縫っていきます。これを繰り返して裾を1周縫ってください。三つ折りのもう一度折る時もこちらをこのように折って針を下ろします。ミシンの針を下ろしてその時に布をこう引っ張りながら折らないようにして垂直にこのミシン目と垂直に折るようにします。そしてこちらを押さえながらこの間の上の布を少し押さえの中に押し込むような感じで縫うときれいに縫えます。三つ折りの2度目を縫うときは先ほど縫ったミシン目の上を重ねて縫っていきます。表生地と裏地が縫えましたらウエスト布を作っていきます。はい、ウエスト布の生地が1枚で取れませんでしたので、このように何枚か縫い合わせていきます。こちらを中表に合わせて布端を1センチで縫っていきます。このスカート部分のウエストを実寸で測ってください。今回私の作ったものは50センチでしたので、50センチの輪の1枚になるように布を縫い足していきます。表地と裏地、同じように裾を縫ってきました。先ほどの縫い方でこのようにカーブもきれいに縫えます。でこちらを縫い代が内側に来るように2枚を合わせます。前中心と後ろ中心の耳になる部分は縫い代を割っておきます。そしてサイドのこの2枚一緒に縫い代をジグザグミシンかけた部分は
同じ方向に縫い代を倒します。縫い代を後ろに向けて倒すようにします。この裏地も同じ方向に縫い代を倒しておきます。で、こちら側が左に倒れていますので、こちらの縫い代は右側に倒れているようになります。スカートをこのように合わせましたら、仮縫いでこの2枚がずれないように仮縫いしていきます。布端から8ミリ程度を1周縫って仮縫いしています。ウエスト布を作っていきます。今回はウエスト布にも裏地をつけることにしました。こちらをウエストの実寸を測って長さを決めます。で、こちらのゴムの返し口になるところはこのように開けておきます。上から 1.2 センチ縫って 3.2 センチ開けて残りを縫っています。こちらも布がずれないようにこの 1.2 センチのラインを一周ぐるっと縫っています。このゴムの通し口には補強のために四角く縫っています。スカートとウエスト布を中表に合わせます。スカートの前中心か後ろ中心にゴムの通し口が来るように合わせてください。このように合わせましたら、端から1センチのところを一周ぐるっと縫っていきます。布端を1センチ折り込んでこちらを縫ってきました。こちらを縫う時にはこの縫い目から少し布を 1,2 ミリ下に合わせて、ここに縫い目が来るように落としミシンをしました。縫いにくい方はこの位置で縫われても大丈夫です。お好きな方で縫ってください。縫い終わりましたら半分の位置に縫い目を入れます。あとはゴムを通して出来上がりです。ゴムを入れてきました。今回は7ミリのゴムを2本入れてきました。